みんな聞こえた？はい、失礼。助かるわけないだろ今のくしゃみで。どんな人生送ってきたら今のくしゃみで助かる？人のくしゃみ聞くの大好きだから助かります。ありがとう。Bless you. Thank you. あれでもさ、ここモンスター湧いてないってことはさ、別にいいじゃないこれって。一応置いとくか。